実はね。なるほど、面白そうってあんたなんでスタンガン持ち込んでんの？響きある願いが嫌むためなくゆくれば響かりまがれに高速シャッチデッドですの。この衝撃注意なキュートなドールと交換はどう？私には人形なんて似合わないし。いいからもらっとけって。バラバラしないでも確認してるんじゃないか。嫌な事件だったね。何が一人にしないか助けるな。何が親友か。僕はあなたに負けない。僕たちはあなたの強さに負けないのです。抜け中姫神のだが何々をしてやる。